片岡です。今日はですねポインセチアを作ってみたいと思います。まあ、12月に入ってですね、クリスマス和菓子作る人もいるんじゃないかと思いますけれども、まあ、今日作るポインセチアもですねクリスマス和菓子の一つとして、入れていただいていいんじゃないかと思います。ではですね、早速、作りたいと思います。まず材料、赤い練り切りが14g、白が 10g、黄緑が、まあ、1あるかないかですよね。そして中あんが 13g、そして黄色が少々です。ではいきましょう。はい、まず、赤い練り切り潰してですね、そして真ん中に黄緑を置いて、周りをなでつけますね。ね、撫でつけたら裏返して白をですね裏に貼りますね。はい、そしてあんこを包みますね。はい、そしてですね、平板を使いますね。平板にこの綺麗な面を当てて、もみ上げますね。5等分します。三角ベラで5等分しますね。5時、7時、真ん中いきますね。はい、そして、ここの縁の部分をつまみ出しますね。そして最後に、黄色。黄色をつけて。
はい、これで、ポインセチアの完成です。まあよかったらクリスマス和菓子の一つに加えてみてください。ありがとうございました。